まだ来る。ここにいる、ここにいる。うわー、取れちゃった。この岩にいる、下に。確かにまだ来る、まだ来る。
と秋山豆。久々普通の魚釣れた。綺麗な。嬉しい光景。カメラもあるしな。滑んなよ。ああ、確かに怖い。ミートトラップするかも。やべえ、チェイスしてる。エイトトラップ。エイトトラップ。全然ペースしかない。あれ、釣りつかめんだね。おお、すごい。マギはもう俺抜いちゃったよ。しかもなんか美味しそう。
こうやってうまい。何回も来る。岩の下いたんか。なんだ